行くぜ。お前なんかすぐに倒してやる。悟空が押されてるぞ。連続攻撃すごいすごい。いいぞカリフラー、そのまま叩き落とせ。何？バカな。どうした？そんなことじゃオラ倒せねえぞ。やろう。なぜ当たんねえ。カリフラさん。おいおい、どうなってんだ。やられてんじゃないかよ。スーパーサイヤ人の方が力は上だろ。武術は喧嘩とは違いますからね。ただ闇雲に殴りかかればいいというものではないんです。常に相手との間合いを測り、相手の呼吸と動きを感じ取り、その中で勝機を見出しものにする。それができてこそ真の武道家。ただの喧嘩野郎とは違います。残念だったなシャンパー。所詮悟空とカリフラじゃ格が違うんだよ、格が。作戦変更だ。孫悟空なんて倒さなくていいからさっさと逃げろ。うるせえ。はあ、何度も同じ手が通じるかよ。みてえだな。じゃあこれはどうかな。なんだよこれ。こっちだ。くっそ。おい、卑怯だぞ。変な技使いやがって。正々堂々と勝負しろ。三蔵剣くれ見切れねえようじゃスーパーサイヤ人3にはなれねえぞ。何？また変な技を。俺の言うことを聞かねえから。どうだ、悟空の攻撃を見切りやがった。